たくさんの方ご参加いただきましてありがとうございます。藤田先生が今回のこのチャリティーコンサートをシェアしてくれまして、どんな会になるかと思っておったんですが、こんなに素晴らしい会になるとは思いませんでした。ちょっと缶詰まって声が出なくなってるんですね。ごめんなさい。私も今大変困難な時期ですが、おそらく、しばらくは皆さん方と一緒に、頑張っていかないといけない、時期が続くかと思いますけど、このようなコンサートとか、催し物で、気持ちを一緒にして、それから、日本のこれからを復興していこう、盛り立てていこうという気持ちに、なるこういう機会ができましたので、大変感謝しています。皆さんこれからしばらく大変な時代が時が過ぎるかも分かりませんが、皆さんの元気で、そういう時を短く早く日本が元気になるように頑張ってやっていきましょう。たくさんの方おいでいただきましてありがとうございました。